ハロー、こんにちは。ニーハオ、皆様、マステクのアットキでございます。ですね、本日やる実況はファイトリーグなんですけれども、こちら、白雪薫くんの攻略をしたいと思います。ですね、前回、毒GGG の動画を見ていただいた方は、最後まで見てくれた方は、次回予告でこいつをしに行こうって、ちゃっかり宣言してるんですけど、実はあれから結構日にちが経ってまして、ゴールドリーグ A になってるのを見てればわかると思うんですけど、あれから多分1日2日ぐらい経ってます。でその理由としては、難易度が高かった。カオルくんイケメン強い、リア充が全然爆発しない。で何がそんなに強いかっていうと、まあそれは戦いながら説明するんですけど、実はもう動画を撮り始めてもう2時間ぐらいかな ?2 時間はさすがにないか。1時間ちょっとなんだけど、もう、やっと3連勝できるぐらい安定できるパーティーができたので、それで、攻略していきたいと思います。で、こちらですね、僕が今日使うデッキはこちら、アスクリのデッキとなっております。まあ、デッキ解説は、一回戦った後にしますので、そちらの方が気になる方は、動画の終わりらへんによろしくお願いいたします。では参ろう。正直思ったことが、18番街の地雷デッキがこう強いなと思ったんだけど、僕勝てないんですよね、地雷エディションで。地雷エディション強いし、プラスアルファカオルくんを倒して、それをカオルくんを加えた地雷エディションが一番安定攻略できるのかなって思ったんだけどね。でも、みんなさ、カオルくんをどうやって倒すか、わからないから、この動画を見てくれるわけでしょ。で、俺、それをカオルくんをデッキに入れて、攻略動画っていうのは、ちょっと頭が悪いんじゃないのって思って、まあでも、ぶっちゃけノーマルかハードで、カオルくんを手に入れて、ベリーハードで高速周回するっていう手も全然ありっちゃありです。てか、それが多分、ワンチャン正しいです。やり方としては。はい。で、まあ、じゃあ、バトルの方解説していきましょう。まずはですね、アスクリを選んだ理由としては、攻撃力が高い、速攻性があるという、すごい簡単な理由となっております。で、カオルくんの特殊効果と、このステージの特殊効果をまとめて言いますと、まず、カオルくんは、毒とバーンを食らいません。効果ダメージが全て無効化されます。で、それを、その効果をクリーンしようとしてもクリーンが無効化されています。で、このステージでは、カオルくんも自分のリーダーも攻撃力は100だけです。多分これは最近流行りの18番街封じだろうね、多分。で、毎回今見たように、カオルくんのターンが始まるタイミングで、こちらが1000ポイントの、こちらのメンバーが毎回1000ダメージを受けます。で、ここで非常に、攻略の手助けとしてキーになるキャラクターがこちら太鼓ですね。太鼓は、HP が400あって自分へのダメージを全て100にしてくれるとても優秀なキャラです。全て100になるとはどういうことかって言いますと、つまり1000ダメージでも、つまり全部100になるので計4回攻撃を食らうまでは絶対に死なないという鉄壁のキャラクターが出来上がるということになります。で、この場合はですね、僕は雑魚処理がおそらくできないので、どうしようかな。うん。こうしましょう。で、相手の FB がですね、こうやって今見たんですけど、自分を含む全てのファイターにプロテクタープラス400っていう効果なんですけど、これの理由で敵の雑魚処理も決してミスってはいけない、ほぼ。で、あと敵のメンバーにスメラギがいて、スメラギの効果がここだと、自分のメンバー1体につき攻撃力が200アップするという効果なので、敵の雑魚処理を怠ってはいけないというわけで、僕はリーダーをチーターではなくこちらミスイーグルにしました。まあチーターにしてもどの道意味はないと、敵リーダーがバンダメージを受けないから、バンダメージってか効果ダメージを受けない、ファイト以外のダメージを受けないんだと思います多分。で、効果力と太鼓どっちを優先すればいいんですかっていう質問なんですけど、例えばハシビロと太鼓みたいに、僕の場合は太鼓優先ですね。敵のマックスリーサルが、1400なんですよ。で、その1400の状況も、
敵を一回処理できるかどうか、あのこちらのキャラが一体処られるかどうかっていう条件が前提ですので、今この状態で1400は絶対に飛んできません。だから僕は攻め、あの守りをメインにしました。でこちらですね、スメラギがコイル軍200アップして、こちらのキャラが一体も処理されない状態だとマックスリーサルが1300なので、それまでは、余裕ぶっこいててもまだ大丈夫です。ではい、こちらもう勝ちましたね。勝ち申した。いやーもうあのこれ結構覚えておくと便利ですよ。こちらのメンバーがやられない限りマックスリーサルは1400、こちらのメンバーがやられてない場合はマックスリーサルは1300、やられたら1400、やられなかったら1300っていうすごい分かりやすい数値が出来上がります。はい、ダイビング。はい、とこんな感じになります。で何が問題かっていうと、やっぱアスクリって手札の周りがいいか悪いかで結構変わるんですよ。僕今の手札の周り、正直言いましょう、理想的すぎた今の手札、マジで、マジで理想的すぎた今の手札は。で、まあ、これが僕のアスクリを使っての攻略法になるんですけど、うわ、しょぼそんでドロップよ。はい、で、まあ、デッキの解説に行きましょうかね。はい、こちらが僕のデッキとなっております。まずはですね、敵を早く処理するために、敵リーダーを早く倒すために効果力で、キャラを効果力で固めてます。まあ、リンクス、月光、ハシビロウ、ウリボウ、まあ、バックス兄弟、亀田さん、バーニー、アントラプロップ、これら全部火力、火力しか考えてない。で普段使わないキャラでキーになるのがこのクマと太鼓なんですけど、太鼓はまあ先ほど説明した通り自分への全てのダメージを100にできる、つまり1000ダメージも100にできるから、まず開幕100ダメージ食らう、敵メンバー1体食らう、もしくはあのそれプラスアルファ、あのリーダーからも食らう、で300、この段階で300なのでまだ場に残れます。でまあ相手の手札にもよるんですけど、ワンチャン守り、こちら の, あの向こうさんの守りに徹してくれる可能性があると。だから太鼓が強い。で、熊王丸なんですけれども、このキャラはファイトダメージ以外のダメージを受けない、つまりあの1000ダメージを丸ごと受けないんですよこいつは。でもしこのキャラが相手のルーシーを倒してバリアをもらった場合、あのさっきちょっと僕説明できなかったんですけど、あの敵が出してくれるルーシーって退場する、退場させるのに成功させると、こちらのメンバーのキャラ1体にバリアを張ってくれるんですよ。でもしクマにバリアが張られた場合、クマはもともと1000ダメージで1000ダメージのダメージを受けないのでバリアも壊れないんですよ。つまりなんだっけ、敵から攻撃を食らうまでそのバリア解けないんですよ。つまり1回分攻撃を無効できるという守り方もできる、すごい強いキャラになっております。で FB がまあ先ほど説明したようにミスイーグル、まあこちら同じ 敵メンバー2体に500ダメージ、まあ、これイーグルはガチャゲンなので、あの一応グラちゃん、でも、代用はできます。はい、まあ、こんな感じになりますかね。一応、割と、まあ、運が必要っちゃ必要なんだけど、ワンチャンあのそこまで運要素に左右されないよっていうのを証明するために一応もう一戦やります。ここ個人的に今までの降臨で一番難易度高かった、多分やっぱ18番街なのかな、一番の適性は。やっぱり一応18番街デッキも組んでみたんですけど、僕地雷エディション買ってないので、なんか地雷やりつつのなんだっけ、数増やしてヤジーポッカーンデッキ伝わったかなこれでっていうのを使ってやってみたんですけど、まあそれでも結構限界がありましたね個人的には。で腕が高鳴る、あのルーシー処理できない、どうしよう、いやプロップ、まずはプロップ、この際ね、あの処理できなかったらプロップでいいんで、あの敵の処理は最優先です間違いなく。あのルーシー放置してもいいやとかって思っては断じていけません。やった、代打お前だ。でどうしようかな、ハシビロ出すかバーニー出すか、バーニーにしよう。で、ハシビロでも殴れると。オッケー。
で、こっちにバリア行ってきて、ハシビロ、オッケー、ナイス。で、ウサピョンが移動するんだけど、結局、カオルくんのターンになって、攻撃、1000ダメージ食らいます。ただ、ハシビロは、ルーシーを倒してバリアをもらったので、倒されませんと。で、カオルくんは FB で HP400 追加。プロテクターを400追加か、要は。攻撃力高えってマジで、このルーシー。どうなってんのこれ。で、このケースが正直一番厄介ですね、個人的には。待ってね。倒せねえんだよな、相手が、問題は。これ今何を悩んでるかっていうと、メロディー残しちゃうんですよね。クマさん優先して出そうとすると。で、かといって、これでこう倒してからカメさんするのもちょっともったいないし、安定性を求めてそっちの方がいいのかな。マックスリーサル余裕で届きそうなんだよな、正直。悩ましいの。よかろ、殴ろ。多分敵さんもそんなにクマを無限にはできないはずなんですよ、絶対。ワンチャンこれで生き残れたら、でかい。クマさんが。ただそれは不可能に近いとも思う。でも向こうがもしクマさん処理を優先してくれたならワンチャンまだ生き残る。でそしたらこのダメージはでかい。はい、でこれで倒しますと。でルーシーがもしこれでどっち行く？ああカメか。まあそれでもありっちゃあり。で問題はそう、敵が雑魚処理をメインに行動するか。おっと攻めてきましたね。でもあ違う、あれは守りだ。助かる助かる。はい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 。ああなるほどね。許しませんと。で、これはちょっとばかし運になるのかな。ちょっとばかしってか相当運になるのかな、これは。で、FB を使っていきます。誰が死ぬかで相当この後の結末が変わる。わちゃー！はい、向こうが残ってしまったと。こうなった場合、私がした方がいい手は、こうしましょう。これならワンチャンまだ生きれる可能性がなきにしもあらず。で、はい、これで大丈夫だと思います。太鼓は相手の1手番目では絶対に倒されないので、倒されないよね。倒されないので、ここにこうやって配置しても、なんだっけ、地雷、もともとは地雷2個置くの方が効果のやつ、名前忘れちゃった。出してくれるかな、出してくれない。彼女を出されても太鼓は絶対やられないので、マックスリーサルに届くことはありません。ここで敵がどうあがいても。はい、で、あとはもう勝ちましたね。うちはい、あとはプロップリンクスでおしまい。ホール、プロップつえで、まあこれが個人的な一番安定の周回になってるんですけど、ぶっちゃけこれでもまあ今みたいに手札が悪かったら結構詰むんですよね。でもこれよりいい手が正直出てこなかった。一瞬ビスゴリでもありなんじゃないかって思ったんだけど、中途半端に相手が2000以上残してくるとビスゴリが一切動けなくなっちゃうので、やめました、ビスゴリは。多分タックでここ行く方はビスゴリデッキありかもしれない。全然ビスゴリがね、検証した時に後手に来るケースが多すぎて、あ、これ安定しねえなってなったんですよ。お、やった。え？あ、ねえ、ポン。で、ほら、見てくださいよ。検証してたらいつの間にかもう、センス4ですよ、こいつ。
一番安定する方法を探して、まあまあこれが以下のカオルくんの討伐動画になりました。はあ、難かったマジで。正直一応18番街でも撮ってみるか、俺のやつ。一応18番街でここ一応何回か勝ったやつです。でやっぱ中途半端にこれ一応試したんですけど、地雷とニャニャコロビで中途半端に組み合わせちゃいけないんですよ。ニャニャコロビが地雷のところに召喚されたら、もう、And we are, we are, we are, ってなっちゃうから。だから、ぶっちゃけ攻撃力で攻めるだけの、18番街デッキでもいいのかなって正直思いましたね、個人的には。というわけでこのデッキでやっていきましょう。スタンバイ、最後、レッツバトル。はい、それではやっていきましょう。私が先手と。で先手の場合は僕がおすすめするのはナルコですね。バリア持ってるんで、ガムシャラを置いてももう全然意味ないから。彼すぐ死ぬから、ガムシャラさん。私は守ってくれるのね。そして殴る。で手札は正直そこまでいいとは思わない。で敵は、雑魚処理をメインに動いてきましたね。さてこれは俺はどうしたらいいのかちょっと考えてみようか。で多分間違いなく私を殴ってくるので、ほらね、ほらね、ほらね。でこうしよう。非常にもったいない打ち方ですけど、正直もうこれしか手がねえ。回復します。緊張するな正直。あまりコメントもできないわ正直。本的だと反省してないから。これたまにしか勝てないんですよね正直。だからね、あなた先手に来ても困るんだって、かぐやちゃん。もうで多分相手はもう本気で殴りに来るので、ここで FB が使えるようになると思います。 FB が使えるようになったらもうヤジで殴ろ。もう穴バラとならん、まさに敵地よ。もう好きよ。パラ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 、殺される。はい、というわけで FB を使います。正直場所によって、ヤジを出すかウサギさんを出すか結構変わりますね。ダイマさん転んだ、いいね。あ、これ理想じゃない。待って理想は理想なんだけど、調子こくないよ。ここで調子こいたら全て終わるぞ。待てよ。待ってね。悩むな。誰がいいんだろう。マジで？こんな配置のされ方する？いや、ありがたいんだけど、ヤジ、これ誘惑に分けてヤジ出したら負けるぜ、これ。なんで後ろ向きアーツのキャラこんなに少ないんだ、このデッキは。待ってよ。いやー、もう、ヤジと、ユーコの位置交換してくんねえかな。理想的すぎるんだけどな、そうしたら。けど、ヤジは、現段階だと一発で600で次800に戻るから、合計的に見たら、ウサギの方が強いのか。だから、ウサギの方が強いって言ってもだよ。言ってもだよ、あなた。言ってもね。OK、決定です。こうしましょう。ちょっともったいないけど。やっぱこちらを守ることもちょっと考慮しなきゃいけないので、敵の雑魚処理見せたら負けるんですよ、マジで、ここ。で、こうして、ここで、正直こうやって殴り、まあ、ここに置いて、ウサギを5番に置いて、こうやって殴りたかったんだけど、そしたら雑魚処理ができないので、こうします。で、かぐやワンチャン守りきれたら非常にでかいので、批判キップ。
で、600削れました。でも正直削りきれる気がしねえ。これでこれの思考時間全部無駄になったら悲しいな俺。FD 使って回復するでしょこの人。もう守んなくていいからもうそのままにしてください。おっとワンチャンしょられない。これはこれワンチャンしょられないんだったらでかすぎるよ。赤地瞬前しょられるかしょられないか。しょられない。痛い。その代わり痛いしミスったら死ぬしみたいな。待って痛いよ痛いよ死んじゃうよ。あでも勝ったんじゃないこれ。いけたちゃう。これ相手の手札ってどうなってんだろうね本当に。やっぱ相手の手札も運が悪い時とかあるのかな。でも正直微妙だったんだよなこれ。これがこれで攻略っていうのが正直個人的には悔しいですね。なんかもっとやばいケースあったかもしれない。いやでもこれ勝った一応勝ったからありか。うん入れよう。じゃあ一応このデッキも後で解説します。多分これにもうちょっとプラスアルファ何かをすればもっといいデッキになるかもしれないので、何か、視聴者の皆様、自分で考えてもしくはこれがいいんじゃないのってコメントしていただければもちろん応答させていただきますのでよろしくお願いいたします。ではデッキ解説の方いきましょう。センス5になっちゃってとうとう検証しすぎて。もうセンスマン狙うかもういっそのこと。はい、でこちらが僕が先ほど使用した18番街のデッキになっております。ですねまず、考えたのはとりあえずバリアで、自分にバリアを張れるナルコで、他人にバリアを張ってあげれるユウコ、この2体が非常にキーになっているのかなと思います。で、普段の行動はですね、基本的にこの遊戯を利用した、大量に寝転び召喚展開で、ヤジとカグヤとガムシャラが強いデッキとなっております。で普通に攻撃力枠としてヨウコで HP も回復できながら攻撃もできるルリを採用しております。で、キャラ増やす要因として婦人、カツオ、そして遊戯という考えになっております。どこかしら多分ねワンチャンヨウコのスペースにだからこれちょっとだから攻略動画としてはこれ言っちゃいけないと思うんだけどカオル君を入れてもいいのかなって思います。選択で置ける場所の地雷でもどうなんだろうな。これ実際どうなんでしょうね。1個しか地雷置くキャラ入れなくて逆にここまでだったらヨウコの方が攻撃範囲広いからヨウコの方がいいっていう人もいるかもしれない。ただとりあえず僕はカオル君を入れたら攻略デッキ攻略動画としてはどうなんだろうと思ったのでとりあえずカオル君は無視しました。はい、というわけで、これが僕の18番街のデッキになります。もしこの動画参考になったり面白かったと思ってくだされば、チャンネル登録してくれるとありがたいです。あとコメントと高評価もお願いいたします。こここうしたらもっと強くなるんじゃないのとかここプレイもうちょっとこうプレイしたらよかったんじゃないのみたいなそういうコメントもね、受け付けておりますのでよろしくお願いいたします。それでは、次の動画でお会いしましょう。バイバイ。はい、皆さん今日も動画見ていただいてありがとうございます。ありがとうございます。僕たちマステクの動画楽しんでいただけましたら、チャンネル登録、グッドボタン、コメントとよろしくお願いいたします。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。バイバイ。